産業共生力会議もですね、昨日からまた再開をいたしましたので、改めて、私自身は雇用とそれから人材の分野のですね、分科会の民間側の、責任者を務めることになりましたので、できる限り雇用性に応えるようにしておりたいと思います。また後ほどもし質問があればそれでお答えさせていただきます。で、私は今回冒頭は以上です。ありがとうございます。じゃあ幹事が何点か質問してください。はい、1点目なんですが、いよいよ今週末にオリンピックのそうですね、が決まるということで、同友会も承知にかなり力を全力注いできたと思うんですけども、その期待という部分とですね、あと、今描いているこう経済的な効果というか影響みたいなものをこうありましたら教えてください。同友会につきましてはですね、従来こういうことについて積極的にあまりやってこなかったんですが、同友会の幹部メンバーの中からですね、そういう機運が湧いてまいりまして、中でも今招致 PT の委員長をやっていただきますローソンの新浪さんがですね、ぜひ同友会もできることをやろうということで、それを皆さんの賛同を得て、特別の PT を作ってですね、これまで招致、活動にいろんな形で関与してまいりましたし、また有志企業の方からもですね、別途誘致運動への貢献のための資金も募りましてですね、その面でも少し協力としては入れではありますけれど、貢献を進めてまいりました。なおご質問になりました経済効果についてはですね、これどこがおやりになったのかよく覚えておりませんが、確か3兆円とか何とかそんなのが出てきたかと思いますけど、正式にそういったものがですね、政府なるから出されたような記憶もありませんので、よくわかりませんが、おそらく、そういう規模での効果はあるんだろうというふうに期待もしておりますし、また皆さんもお書きになっておりますようにですね、これがうまくいけば、アベノミクスにとってもですね、追い風には少なくともなるであろうし、気分的にも、実際の経済効果が出てくるのは少し時間がかかりそうですね、気分的にもかなり盛り上がるのではないかなと。ただ、各テレビ局さんも報道しておられますが、この投票結果というのはですね、さまざまな事前運動を繰り返したにしてもですね、まさに蓋を開けてみなきゃわからないというのが今実態のようでございますのでですね、さまざまな噂がありますけれど、ぜひ、総理自身も乗り込んで最後の応援スピーチをされるということでもありますし、日本が、おそらくここ当分ではラストチャンスかもしれないこの機会にですね、ぜひ誘致に成功することを心から祈っておりますし、新浪委員長もブエノスアイレスに自ら飛んでですね、応援をしたりするということにもなっておりますから、結果が成功に終わることを願っております。はい、どうぞ。あとですね、経済同友会としてはトップアスリートの皆さんの就職についてお手伝いをしておりました。これまで常務17人だった20人、もう20名の選手の方が同友会の関連する企業に就職されるということもあって、非常に関心は高まっていくと思います。ありがとうございます。もう一点、急に違う話題ですが、シリア情勢で2点ちょっと教えてください。はい、全体的な情勢についてお聞きしたいのは、オバマ大統領が軍事介入の方針を決定したけど、議会の承認を得られるか微妙だったり、逆にこれイギリスは軍事介入しない方針を打ち出したりと、今回若干その国際的に足並みが揃ってないかなという印象があるんですけども、その辺も含めて情勢どうご覧になっているかというのを言っていると、あとその軍事介入した時にその経済的な影響とか心配をですね、みんながどう見ていらっしゃるか、その意見をお願いします。まず最初の点でありますけれど、これは私自身の推測の部分も入っていることを前提にお聞きいただきたいと思うんですが、やはり何と申しましてもですね、イラクの戦争を開始した時の今大量破壊兵器、ウェポンのマスディストラクションというのがあるという、当時のパウエル長官の
確定的な発言、ブッシュ大統領の発言、そういうことから介入したけれど、結局それは見つからなかったと。こういう経験を踏まえてですね、関与国が慎重にならざるを得ないという部分があるのではないかというふうに思います。それから、化学兵器を使うことについてはですね、やはり非人道的であるということから、国際的にも許容されない、そういうコンセンサスが出来上がっている中で、もしそれが事実であるとすればですね、極めて遺憾であるということは申し上げておきたいと思います。で、オバマ大統領が本来であれば大統領の権として海戦介入について自らの判断だけで決定できるにもかかわらずですね、最後の最後の土壇場にやはり議会の承認を得る、国民の多くがですね、やっぱりそういうプロセスをやることも望んでいるというふうな、アメリカにおける調査の結果もその背景にあったように理解をしておりますがですね、そうされたことについてはそれはもう大統領のご判断でありますのでですね、その結果を注視したいと思いますし、またイギリスについてはですね、ああいう結果になりまして、これまでのいろんなこういう軍事行動の介入について、米英はほぼ一体的にやっていたことがですね、崩れたことについては、英国にとってもデビッド・キャメロン首相にとっても誤算だったかもしれませんけれど、多分オバマ大統領にとってもですね、誤算であったのではないかなというふうに思います。そういった意味で、フランスは依然として支持をするというふうな態度のようでありますけれど、最終的に9日に正式に再開されると言われている議会、アメリカの議会でのですね、審議を得た結果を見ないと何ともわからないということで、注視をするだけではないということであります。それから、経済的影響についてはですね、いろんなビジネスをやっておられる方でも、シリアそのものの市場の、における影響はもうすでに現実に資料が起こって以来ですね、相当、受けるべき影響が出ているということでありますが、むしろそれよりもですね、世界の石油の過半を産出しておりますあの地域における本格的な介入とかいうことから、その油の安定的供給、あるいはそれに関連しての油の価格への高騰、そういったことが仮にこの結果が起こるとすればですね、やはり日本の経済にとってそれでなくても、円高修正の、日本経済のネガティブな部分としてのそういう化石燃料の値上がりが今物価の影響にも影響、値上がりにも影響している状況の中で、さらにそういったことで加速されることは望ましくないと思いますが、イラク戦争の時と少し違いますのは、完全に代替できないもののですね、シェールガス、シェールオイルというのがここ数年の間に大幅に産出が増えておりますので、そういった意味での若干の緩和の影響はあると思いますけれど、そこが一番懸念されると。西日本新聞と申します。点だけお尋ねしたいことがあるんですけれども、福島原発のですね、潜水問題、日々深刻化しているような状況なんですけれども、この問題、ここまで深刻化していた、していることについて、どういうふうに受け止めていらっしゃるのかということと、それと今日政府 の原子力防災会議でですね、潜水問題については国費を投入して、やっていくということが確認されましたが、この政府の対応について、どのように受け止めていらっしゃるのかを教えてください。まず汚染水問題がですね、このような形で、実態が明らかになる、要は、当然あれだけの膨大な量の汚染水を膨大な量のタンクにですね、当面、貯蔵しておくことになればですね、そこに、タンクヤードそのものを少し、若干のフェンスを作ってですね、そこにも排水口があるにもかかわらずですね、排水口を開けっぱなしにしていたから、それが雨水なのか漏れた水なのかもわからないけれど、そのまま
排水溝の方に流れてしまったというふうな、いろんな問題がありますから、やっぱりこういう状況が起きたということは極めて、遺憾であると思います。東電さんの責めるばかりを責めるわけにはいかないにしてもですね、もう少しそういったところの汚水の漏水の、モニタリングでありますとかですね、それを防ぐ対策でありますとか、早期の発見でありますとか、そういったことをより慎重にやっていただくべきでなかったのかなというふうなところが、率直な感想であります。また2つ目のですね、政府が国費を投入してこの汚染水対策については国としても全面的に関与していくという発表されたことについてはですね、私としては、この段階に至れば、当然、そういう決断があってしかるべきかなというふうに思いますし、もっと大きく言えばですね、この当面は漏水汚染水の問題でありますけれど、原発の廃炉あるいは、それ以外の今の放射能漏れあるいは除染、そういったことについて、国がやっぱりある程度全面的に関与していくということをもう一度真剣に検討していただくべき時期に来ているのではないかなというふうに考えます。ありがとうございました。ありがとうございます。テレビ朝日吉野と申します。よろしくお願いいたします。はい、今の汚染水問題に関連してなんですが、ちょっと前に政府は2年後のですね、凍土壁というのを設置というのを決めたんですけども、もう目先 その地下水の流入というのは、かなり深刻化するというのは早く分かっていたわけであって、ちょっと遅いのではないかという批判が出ていますが、これについて代表どんなお考えでしょうか。結果論からいけばですね、もう少し早く、ご決断をいただいた方が良かったというふうには私自身も思います。まだ私自身には全く要請も受けているわけではありませんし、報道の範囲内での理解でしかありません。従いまして、目的が何なのかということも、明確に理解しているわけではありませんが、確かに今のアベノミクスの第三の矢の波及効果という点ではですね、賃金が上昇し、それが消費の増加に好循環をしていくということは望まれることは事実でありますけれど、それを仮に政労使の話し合いの場で、要請をするというか、そういうことになったとするとですね、少しそれはやっぱり労使間でちょっと話をしていただくべき筋合いの問題ではないかなというふうに思いますし、また、企業経営者の観点からいけば、その気持ちは分からないわけでもないし、経営側としても協力すべきアベノミクスの推進に協力すべきことはするとしてもですね、賃金の増加はもちろんその利益の配分の部分もありますが、それは利益のアップダウンについては所要で調整するということが大きくて、賃金も全部が生活給というわけではないんですが、生活給部分もありますから、それは国内外を問わず、基本的にはやっぱり物価の上昇、インフレで見てやっているのが、私どもの企業なんかでは実態でありますので、そういうその確かに若干物価もですね、上向きに転じているとはいえ、明確にそういう実態が確認されない段階でですね、賃上げを大きくその企業として踏み込むということはなかなか難しいんじゃないかなというふうに言わざるを得ます。
すいません、共同通信の方、すいません、日に明けて申し訳ない。いや、結構ですよ。どこへいらっしゃったんですか。いや、それは大丈夫。すいません、オリンピックなんですけど、まあ、割と、まあ、近づいてきて、これだけその、まあ、期待感が高まる中で、逆にその、ダメだった場合の影響っていうのも非常に大きいかなと思うんですけど、まあ、消費税に与える、消費税の、その安倍総理の判断にも影響してくるんじゃないかっていう見方があるんですけど、そういう、もしダメだった場合のそういう影響っていうのは、ご心配されないでしょうか。いや、それはやっぱりポジティブな結果が出ることが望ましいけどですね、まあダメだったらそれが、まあね、全くそのネガティブな影響になるかというと、まあ、必ずしもそんなものではないと思いますね。特にこれは昨日の夕刊で各社さんが報告されてたんでしたっけ、GDP 予測期の改定値がですね、まあ、この9日に出てくるわけでありますけれど、まあ、どういうベースで の根拠で数字を書いておられるかちょっと定かではありませんけれど、 GDP についても底落ちが 2.6 であったのはですね 3% を超えるんじゃないかとか、あるいは一つの指標として注目され懸念されておりました設備投資についてもですね、やはり前年だけではなくて前期との比較においてもですね、もうプラスに結果としては改定値では転じているんじゃないかとか、そういうさまざまなポジティブな あれが出ておりますし、また60人に及ぶいろんな方、有識者とかのいろんな方の意見を聞かれてもですね、まあ、一部上限付きの方はいらっしゃいますけど、7割を超える方が、まあ、やるべきではないかという、そういう意見であったように理解をしておりますから、まあ、そういったことを考えれば、まあ、消費税については、総理がご判断をされる、最終的な判断をされるわけでありますけれど、予定通りにおやりになるというところのご判断に、より、少し追い風が吹いているのではないかなというふうに思います。まあ、吹いてるっていうか、吹きつつあるというのがね、まあ、確定、改定値見ないと分からないんで、当然のことながらですね、駆け込み需要とかその反動度とかそういうことがありますから、さまざまな形で の例えば住宅に対する特別な措置であります、取得に対する特別な措置であるとかですね、まあ、一部取り沙汰されております自動車の税率の軽減でありますとかですね、さまざまなことが今取り沙汰されておりますし、また財務大臣なんかはですね、必要であれば相当に補正予算を組んだらいいと、そういうお話もしておられるわけでありましょうが、最終的にやっぱりこのことによる景気の、大幅な低下というか保証を寄せるための手は打つべきだろうと思いますが、そのやり方につきましてはですね、やはり政策当局が、よく熟考の上、お考えをいただくということになると思います。一方、この成長戦略実行国会で、法案の成立が見込まれております、例えば設備投資に対する減税でありますとか、加速度償却、あるいは一括償却、さらには給与を上げたところに対するインセンティブでありますが、さまざまなことがいろいろ検討はされておるようでありますが、それらもタイミングのずれはあるにしてもですね、そういう反動の緩和にはおそらくつながるんであると思いますから、政府のご検討の結果をちょっと注視させていただきたいと思います。
あ、いや、もしあれでしたら、あのちょっとだけ、あの前原専務理事の方から皆さんにご報告したいと思いますので、ちょっと、はい、よろしくお願いします。いいですか。あのお手元に資料が2種類あると思います。ご報告したいと思います。1点は、甲子園の一歩一歩日本プロジェクトの第4期活動終了及び第5期開始のお知らせでございます。第4期は今年の3月から7月まで行いまして、企業法人338社、個人38名より2億3447万700円をお預かりしております。頂戴したご奉仕の支援先はお手元の資料のとおりでございまして、9月初旬から私たちがいろいろと内容のものが各校を訪問する予定となっております。本プロジェクトは震災後5年間全10期にわたって復興に向けた被災地支援を継続していく予定でございまして、これまでに実施した第1期から第4期の支援総額は11億円に達しております。また9月2日から第5期活動を開始しておりまして、引き続き専門高校への実習機材の提供などを実施する予定であります。広く全国の企業個人の皆様からのご寄付を受け付けております。それから2点目は第39回日本 ASEAN 経営者会議のご案内でございます。私ども同友会では1974年以来毎年 ASEAN の企業経営者との国際会議日本 ASEAN 経営者会議を開催しております。今年は本会の主催で10月23日から25日にかけて北九州の福岡にて第39回会議を開催する予定でございます。で、あの3年に1回日本でやるんですが、これまでずっと東京でやっておりましたけど、 ASEAN 側の皆さんからのご要望で初めて地方でやるということでございます。で、今回は地元企業の経営者の皆様にもご参加いただきまして、交流の機会を持ちたいと考えておりますので、報道の皆様におかれましてもぜひ参加をお願いいたしますので、よろしくお願いいたします。以上でございます。